満充電のリチウム電池を7割使って、要は3割残しですよね。こっからまたフル充電に戻すサイクルを1回。これ 70% BOD です。80% BOD っていうのは、フルから8割使って残り2割。こっから100に戻す。これを今サイクル。それから7割。はい。仮に毎日7割使って100%に落ちるという繰り返しをやっても 3000÷365日ですから、7年強の寿命があるということです。実際毎日15分繰り返すことは、まずはこのクロスはバッテリー本体は自己放電極めて少ないんですけど、バッテリーの監視のためのシステムがすべて全部動きますので、ブレーカーはオフにというようなことをお勧めしております。で、自分の際どこか使用されるときに、ちょっとどこにちょっとどこにI'm sorry.
ですか。寒い。